どうもこんにちは、なっちでございます。9月の10日金曜日です。やっと普通に喋れるようになりました。まあ、ちょっと痛いんだけどね。今日でちょうどね1週間なんですけど、まだ痛いって何事かともし次抜くまあ次抜くとしたら動画のストック、まあ、6本ぐらい撮っとかないといけないっていうね、恐ろしいですね。さあ、式神使いとかの情報発表されたんですけど、僕はちょっとこっちに注目したいと思います。アンドロイド、うんたらかんたらです。どこや、これや。アンドロイドリリース9周年イベントということで、ちょっとね半年以上か10ヶ月ぐらいですかね、差があるんですよね。そんなねえわ、8ヶ月ぐらいだ。8ヶ月ぐらい iOS しかパズドラはなかった時代がありまして、僕は iPhone ユーザーだったんですけど、友達がね Android ユーザーで、俺も早くパズドラしてえなみたいな時代がありましたね。半年ぐらいですけど。ということで、毎度おなじみのこのね未知の来訪者ってやつが来るんですけど、なんかねやけくそ強化入ってるんですよ。ちょっと前にちょっと前に山本プロデューサーが Twitter でドロイドラゴン売らないでねみたいなツイートをしてたんですよ。で、なんでかなと思ったらこちら。まずパズドロイド。え、こいつ武器になったんだ。あれ、これってさ、ハロウィンスオーと全く一緒じゃない？いいんですか？だよね。やってんな。レア度見てよ、これ、レア度。レア度10だぜ。1、2、3、4、5、6、7、8、10。レア10で季節のその再レアと肩を並べてしまった。これはまあ今年のハロウィンがちょっと楽しみになりましたけど、えぐいなぁ。まあ10、ああでも捨て引く。アシストボーナスは期待ができないですね。いやでも強えだろ、これは。まあその最近完全体制をね、積んでるキャラクターがまあ1体2体は入ってくるんで、まあ、普通のパーティーで使うことはないかもしれないけど、僕がよくやってるね、ガチャ5回引いてやるシリーズ。あれだと持ってないキャラをね、引くこともありますので、これ2枚に、さらになんかね、アキネ武器とかで完全体制ですから素晴らしい大出世ですね。で続いてドロイドラゴンですね。1段階進化したキャラが覚醒きったな。なんで交互に置いたんこれ。こういう性能だったんですけど、これがなんとスキブ6に毒完全体制、お邪魔完全体制、暗闇3体制。水着アルテミスが泣いてますよ。おいおい、こんな配布キャラにポロッと負けちゃって、しかもドロイドダンスもね、決して弱いわけではないですからね。ドロリフなんで言っても、弱かないっすよね。いやー、スキブ6か。すごいな。これはまあ、パーティー次第では組み込むことがあるかもしんないって感じですね。はい。そして最後、トップドロイドラゴン。これマジでトップの性能になりました。こいつに、スオー武器をつけて完全耐性って遊んでたのが多分1年前ぐらいなんですけど、これがなんと、ググルがまず、ターンが短くなったのかな？あ、5ターンに伸びたのか。ググル自体は12ターンなんですね。覚醒、10根強化、5色強化。超覚醒にスキーブプラス、指プラス、封印耐性となっております。まあ、でもね、これね、強くねって思うんですけど、攻撃力見てください。1020です。なんで、まあ、こんだけ火力覚醒積んでてもいいのかなっていう感じですね。これはちょっと難しいよ。ワンチャンこっちの方が強い説もある。ね、多分火力はそこそこ出すんだけど、こいつも。なんか普通のパーティー的にはスキブ6稼げる方が熱いんじゃないのかなっていうね、気もしますよね。まあ、ただその貴族生だけでやってる身としては、君津枠って結構困るんですよね。最近でこそ野原がね、輝いてますけど、それまでクルセイダー一択みたいな感じだったから、ちょっと選択肢が増えたのは熱いかなっていう感じでございます。いや、すごいね。これはね、今、ある意味ぶっ壊れてるよ。ぶっ壊してくれたよ。はい。まあ、攻撃力見たらやっぱそんなこいつは壊れてないと思うんだけどね。こっちは壊れてると思う、少なくとも。はい。これが無料でゲットできるってことで皆さんね、絶対やりましょう。さらに5属性の P と 2GP かける2、9周年タマドラもゲットできるみたいです。めっちゃ豪華。で、なんかスパノエとかも配布するし、これですね、未知の来訪者チャレンジ登場と。これもなかなかすごくて、リッチゴールドドラゴン9に、コインが9,999,999。感想です。これやるだけで。最近コインばらまいてますね。で、さらに、9周年ってことで操作時間99秒固定ダンジョン。どんだけ難しいなって思いますけどね。やりすぎではって思いますけど。まあ一応壊滅級ってことで。あ、これ潜在タマドラ枠解放9もらう。
玉ドラ99いいですね。これもなかなか美味しいです。これも絶対やりましょう。あとは曜日ダンジョンイベントとか、ランキングダンジョン人気ギリダダンジョン1日9回登場、えぐくない。ノエルが1日2回にさらに玉ドラ、そういうことか。なるほどね。30分に短くなっちゃったのがあれですけど、まあいろんな方が参加しやすくなるんじゃないですかね。でさらに遅延乱獲イベントも登場。これ10月までやるんだ。めっちゃ長いやんこのイベントって感じかな。あとはまあいつもの超絶経験値ね。アメン降臨も9倍で来るんだって感じです。いやーちょっとね、あの式神使いもね、まあなんか話したいことはいろいろあったんですけど、とりあえずドロイドラゴンがあっちいいといやこいつをでもね使う機会があんまないのがね痛いですね。まあ、それこそその5回ガチャ引いての武器とかで今後ね僕的には活躍してくれるんじゃないのかなって思います。ワンチャン貴族生なんで普通に使う可能性もありますけど、ちょっと今後のね、こいつの活躍にご期待くださいと。まあ一応 HP3 倍っていうねあれももらってますから、なんかこういうことしたら面白いんじゃねとか、こういうパーティーやってくれや貸すっていうあれがありましたら、ツイッターとかコメントで教えてくれるとありがたいです。はい、ということで以上ナッツでございました。バイバイ。